ヌ川の水質検査、トライアスロンのコース外の位置を検査して基準値内と発表していた。セーヌ川の汚染問題主催者が隠したかった不都合な数字、仏メディアが暴露基準値内だったのは10日のうち2日だけ。ただトライアスロン混合リレーが行われた8月5日は基準を満たしていなかった。同メディアによると、この数値は国際トライアスロン連盟が 400CFU100ml に設定した制限値ギリギリであり、しかもトライアスロンのコース外だったと大会組織委員会は説明したという。そんなことだろうと思った。やっぱり横川じゃねえか。マラソンスイミングやったけど大丈夫なんか。入院したやついるし、普通に訴訟ものでは因果関係はないとか言って逃げそうだけど。もう都市部開催の時はオープンウォーター競技だけ近郊の田舎でやるべきやろ。人口多い都市部はどこでやっても無理だと思うで。セーヌ川川岸世界遺産、クセーヌ川、フセーヌ川。この記事は解釈に悩む。制限地クリアのために採取場所をずらしていったのではとか、ギリギリとはいえ都合よく制限地クリアできるものなのかとか、コース外の端っこでその数字だとすると最も固有箇所はどんな数字だったのかとか。皆さんはどう思いましたか？ぜひコメントで教えてください。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。